ちら遅刻マンですが、はいはい、今後の目標は一体もうどういったところを目指すものですか。そうですね、まあ、南区とは言わずやっぱりこう北区、そして東区、西区、連携、まあ、熊本市の、まあ、トップ、あの遅刻マントップを狙って、今後とも遅刻いっぱいしていきたいと思います。なるほど、ね、社会的には遅刻はいけないというあの声をすごくいただいてるんですが、それについてはあのどういった形で攻めていこうとか、そういう戦略とかありますでしょうか。やっぱりそういう、まあ、世間一般的なそういう見方というのを払拭して、まあ、僕はこう先駆者になってですね、まあ、革命を起こしていけたらな、そういった強い思いを持って、やっぱ遅刻に対して、はい、強い思いを持って、あのこれからどんどんあの積極的に遅刻していきたいと思います。なるほど。吉住選手は、はいはい、あの遅刻デーモンというあのあのサブネームがついてるんですが、ありがとうございます、はい、今後はですね、はい、こういった大会とかこういった目標とかありますでしょうか。そうですね、まああまりですね大会というのにとらわれずに、はい、あの日常生活からどんどん遅刻していって、遅刻がまあ生活の一部になるような、そういった選手を、ね、あの目指して、はい、頑張っていきたいと思います。わかりました。どうも、ヒロインの飯田でした。ありがとうございました。